は。さすがアンドノの選んだ店。そりゃそうだよ、有名なホテルだよ。そういえば学校に警察が聞き込みに来るらしいよ。厄介だな。絶対俺らの名前出ちまうよ。鴨志田のことで妙な噂されてるし。けど学校のやつら盛り上がってるぜ。怪盗が本当に心盗んだってな。マジで信じちゃいねえだろうが、中には割と本気で感謝してるやつもいる。見ろよ、怪盗お願いチャンネル。怪盗よくやった、これで私も頑張れる、勇気をくれてありがとう。ちょっと嬉しくね。今まで自分のことで精一杯だったけど、こんな風に言われるとなんか不思議だよな。なあ、これからどうする？チーヨあ、いや、そりゃ食うけど。あ、ここ時間制限あんじゃん。やべえ、1時間だっけか。あと50分。こんなペースじゃ牛のノルマ終わんねえ。スイーツメニュー食べ尽くさなきゃ。荷物頼む、お前らの分も取ってくっから。やべ、溶ける。肉だけかよ。どれから行こうかな。こっちはケーキだけか。部屋はへぇ布団ぞ。うっさい。一個いくらだと思ってんの。今日逃したら食べらんないからね。プルトンのビュッフェケーキ、噂には聞いてたけど、さすがすぎる。で、我が輩たちの分は。分かんなかったから、とりあえず豆にしといた。豆？結構変わったものあったから、いろいろ取っといたよ。バナナのフライでしょ、ピータンでしょ、それから、なんかの豆。む、また豆？盛りすぎてぐちゃぐちゃになったけど、多分美味しいよ。グロすぎだろう。行こうぜ、こいつらのチョイスにはセレブさが足りねえからな。ははっ、give it to me, I know it.楽しいじゃねえか。そこで荷物の番でもしておとなしく待ってろ。肉汁の大洪水だぜ。あ、ここクリームチーズなんだ。聞いちゃいねえ。さすが最高級ホテルのビュッフェだな。食材の種類もランクも半端だね。8,000円取るだけのことはあるぜ。 Like $80 だけど、まずは魚だな。魚料理を盛りに行くぞ。どこのテーブルかな。 Fish, out of all things, fish. お、あった。魚って刺身もいいけど、グリルもなかなか。奥様、ご覧になりました？例の鴨志田のニュース。ああ、セクハラ教師の囚人学園でしたっけね。あの話、もしかして春先の精神暴走事件。解決の目処も立ってないのに、あんな低俗な事件に時間割いてもらってもね。この国が平和ってことかしら。囚人の生徒さんはお気の毒ですけど。鴨志田の事件のこと話題になってるな。あら、やば、注目されてるぞ。料理よそってごまかせ、後で食いたいし。やだ、こんな子供が。友達連れじゃないでしょうね。騒がしいのは勘弁してほしいわ。行きましょう。What the fuck? ビュッフェ楽しんで何が悪いんだっての。他の奴らの反応も気になるな。料理予想ついでに聞いてみようぜ。よそのテーブルのとこにそれっぽい奴らいないかな。 Some fucked up thing to say though earlier. Desserts. 近くで見るとでかいな。さすが巨大スイじゃなかった。
どうせすぐに広まるって。もうネットに上がってるしね。例の鴨志田が世直しヒーローにやられたって話。うちで扱うには少し子供っぽすぎると思いますけど。いいからいいから、我々は言われた通りにやればいいの。どうせ元ネタは学生の噂だし、信憑性よりも話題性だから。いるはずのない怪盗団をでっち上げようって話か。本人たち目の前にしてな。あ、やば、料理よそっとけ。ホイップクリームいっぱいのやつ。どうかしました？ああ、なんか知らないガキがこっち見てた気がしたんだ。行こうか、もうすぐ会議だし。You're kidding. Damn, bro. 他の奴らの反応も気になるな。料理予想ついでに聞いてみようぜ。Getting fucking humiliated. Where's the other child's salad? 他の奴らの反応も気になるな。You don't want no salad, bro. What the fuck?Some rice dishes nearby. Where's the rice dish? I want some rice. I'm telling y'all, I can't eat shit without rice. To be honest, because I grew up eating rice. And like, since I'm living in the States now and shit, it's kind of hard for me to get rice. What if I grab? meat dishes nearby. Salad dish. Yeah, fish.Get giant desserts. How do I go over here? I can't fucking grab this shit, man. Grab it! There, meat. Ryuji, じゃねえけど、これは外せねえ。じゃなかった。負担を上げてみれば、元スポーツ選手の勘違いってオチだよな。おとなしく、鴨志田先生をやってりゃよかったのにな。真面目に調べる案件じゃないだろ。そもそもバカバカしい話ですし、下に丸振りのままでいいだろうよ。調べるって鴨下のこと調べてんのかな。まあ乗り気じゃねえみたいだけど。ん？やば、料理よそとけ。脂身少ないとこで。そろそろ先生着く頃だ。俺らも行かないと。おいら方集めて何の相談だ。俺らの飯より重要な案件だろうけど。身なりはきちんとしてるが、柄の悪い連中だったぜ。他の奴らの反応も気になるな。料理予想ついでに聞いてみようぜ。Where did rice happen? I need rice. Yes. Rice. これ食わねえとしまって。じゃなかった。My God, I got that shit right, bro. 視聴率良かったんですか？女子高生に手を出した教師のニュース。鴨志田でしたっけ？要は煽り方だよ。相手はアホな大衆だからな。低俗で刺激的な話題を分かりやすく伝えれば数字はついてくる。鴨下のせいで自殺しようとした生徒もいるってのに。ところで急な心変わりって本当ですか？それはやば、料理よそとけ。おこげ忘れんなよ。急な心変わりなんですよね。本人が罪を告ったって。どうだったかな。悪いけど時間だ。行かないと。会議が終わったらまた連絡するよ。急な心変わりか。ま、東四郎にはそう見えるか。話聞けそうな奴らはもういないみたいだな。しかしここにいた大人たち、感じ悪いやつ多かったな。ま、話を聞いてみた感じ、大人連中は鴨下のニュースそんな関心がないってとこか。料理も一通り揃ったし、みんなのとこに戻ろうぜ。お、料理持ってきたみたいだな。どうよ、高級料理とご対面した感想は。And I just wanna eat on dead ass, bro.食ってみ？料理ってよ、素材で味違うし。偉そうに言いやがって。つかんもな、食いすぎじゃね。次いつ来れるかわかんねえし。てか持ってきすぎだよ。
残したら行儀悪いし、リュウジ手伝ってあげれば？みんなで食えばよくね。私もう無理、力になれなくてすっごく残念。ケーキめっちゃ食ってんじゃん。こうなったら一気に片付けるぞ。It feels like no matter how much we eat, the amount of food is the same. まだあんのかよ。諦めんな。行くぞ。Oh my god, I actually did it. My belt feels multiple sizes too small. おや、俺たちみんなの勝利だ。That was a breeze. お前の胃袋はパレスかよ。みんなお疲れ様。最後に口直ししたら？おすすめは季節のタルトかな。グレープフルーツが甘酸っぱくてもう最高。やめろ、酸っぱい話とか。ダメだ、俺トイレ。我が輩も頼む、そっと運んでくれ。ちょっと見て、あのテーブル多めに見てあげようじゃないか。普段ろくなものを食べてないんだろう、きっと。親御さんの顔が見てみたいわ。だと、ぶっぶそれどころじゃねえ。行くぞ。まだ腹が突っ張ってる。レストランの階のトイレ清掃中でマジ焦った。吐くまで食うって豪語して本当に吐くとかバカなのか。お前もだろうが。レストラン何階だっけ。上がってきたから下の階だろ。ぜはあ、事件のことまだつかめんのか。はあ、あのなぜそこまでご執心で。正直気にされるほどのことでは。貴様の意見などいい、急げと言ったら急げ。この無能が。普通に割り込みだろ。何か。急いでいる。急いでたら割り込みありかよ。しばらく来ない間に客層が変わったな。託児サービスでも始めたか。あ？先生、お時間が。分かってる。What the fuck? What's just now? Dude, I'ma fuck y'all up, bruh. I got a criminal record already. I'ma fuck y'all up even more. Everyone. 下に戻るんだろ？戻るけどよ。ムカつくやつだぜ。てめえ以外素で見下してやがる。いちいち腹立てんなって。許せねえんだよ、ああいうクソな大人は。 That man's voice in a way sounded almost like the one from back then. どうした？大丈夫か？In a way. Don't worry about it. Don't worry. 何なんだろう。日頃ろくなもん食ってないからだろ。我が輩も猫缶ばっかだし。何が先生だっての。くそ。遅い。なんで切れてんだよ。ごめん、さっきおばさんとちょっとね。ぶつかってきたの向こうなのにさ、皿を落として割ったの私のせいにされちゃって。クソすぎんだろ。うん、大丈夫。でもさ、お店の人が私を見てああみたいな顔してたのがさ、私らやっぱ場違いだったのかな。Always feels like this, to be honest.
なあ、モルガナ。なんだ？パレスって誰でもあるんだよな。歪んだ強い欲望を持ったやつならな。お宝取れば改心するってのもか？そうなるな。どうしたの急に？さっき俺らも会ったんだ。身勝手で人のこと見下してくるクソな大人。俺らならそんな奴らを改心させちまうんじゃねえかと思ってよ。怪盗続けるってこと？考えてたんだ。せっかく俺らが鴨志田の奴改心させたのに、心の怪盗のことをまだ全然信じられてね。それによ、我慢してるしかなかった奴らが感謝してくれてんだぜ、俺らにさ。Again. 私だって思うよ。困ってる人を見過ごしたら前の自分に戻っちゃう。まあ確かに我が輩が直々に鍛えてやるんだ。この怪盗団でできないことはない。俺たち怪盗団なら助けてやれんじゃねえか。Think of such possibility, but it's true that with this power, we may be able to. でも、またシャドウと戦うんだよね。ああ、それは避けられん。まあ、いけんじゃね？なあ。I want to help people. これでようやく我が輩たち、駆け出しだが、怪盗団になれるってことだな。駆け出しか。なんかうちらっぽいね。おっしゃ、決まりだな。クソな大人ども、あっと言わして、俺らのこと世の中に知らしめてやろうぜ。リーダーって君でいいよね？ Of course, of course. よし、俺そういう責任感いるの苦手。我が輩を差し置いてってのはあるが、アンドロの推薦だし許可してやる。そしたらさ、怪盗団の名前とか決めちゃう？前はなんとなく心の怪盗団だったけど、予告状に名前入れたらかっこよくね。はいはい、だったら可愛くてゴージャスなやつ。ねピンクダイヤモンズとかどう？なんか草野球感がすげえな。じゃあ我が輩の案だな。アマダイのポーレ、チャンピニオンソースとかは？ That's the shittiest name I've... なんだって？さっき食ったやつだ。メモリアルだろう？アホか！もう、お前決めてくれ。Get to name the group now? Think about it. But... I think I'm gonna just...As is, bro. The Phantoms, you know? Fuck it. The Phantoms. Eh? 割といいんじゃない？ルーキーの提案にしては上出来だな。名前はこれでいいんだな。Fuck, man, you make me overthink. I've seen this name as if with the... This one or the left one? I think it's this one. The scenist. Let's roll with that. Eh? 割といいんじゃない？ルーキーの提案にしては上出来だな。名前はこれでいいんだな。どこだ。名前はそれでいいとして、ターゲットは誰にすんの？クソ大人なんて嫌ってほど嫌がるからな。あえて大物だけ狙ってのはどうよ。Like a CEO? まあそんなとこだ。大物ならニュースになんだろう。そしたら俺たちを信じる奴ら今よりずっと増える気がしねえか。
龍二にしては面白い意見だ。確かに私たちのことがもっと広まればたくさんの人たちに勇気をあげれるかもしれない。でも適当に誰彼構わずはなんか嫌じゃない？なら全員が乗れるやつに絞ろうぜ。うん、全会一致で決めた大物か。いいね、全会一致、掟っぽい。怪盗団の結成だぜ。大変、食べ放題の時間終わっちゃった。話の続きは明日にすっか。フォーリンタイム。人の歪んだ認知が形になった異世界、そこから宝を盗めば心が変わる。しかも教えてくれたのが喋る猫だっていうの。率直に言って世迷事ね。聞くに値する話とは到底思えない。けどデタラメにしては鴨志田の自供と符合しているところがある。君を逮捕した警察官たちの証言ともね。まあいいわ。Oh, my pop tart smashed. 重大な話が出たわね。喋る猫とやらの他に登場した二人の仲間。話の流れから言って、同じ囚人学園の生徒よね。Perhaps I'm not snitching though. かも。ふざけないで。そう。まあいいわ。話を進めましょう。追及すべき事件はまだまだある。嘘や作り話はいずれ必ずボロが出るわよ。次に予告状が出されたのはこの人物。日本画の大家斑目一流斎。この男が狙われたのは鴨志田以上に深く。My fucking pop tart fell。 どこで知り合ったの？直接被害に遭ってもいないのにどうやって悪事を知ったの？君たちが何を企てたのか、そこから話して。I'm gonna have to still be up to this. Did it. We're broke. Goddamn! Phantom team, sir. Liking the sound of that. Oh, people.Down to my office, y'all know the website too. I'm gonna made it, no clue. I don't know how I feel about it. I like 6%. That's pretty low. Get it higher than that, it'll go up tons if we keep taking out big targets. It's pretty damn exciting if you're there. You know, you're actually right. Well, then let's keep working hard if I'm this point on.Search for our next target next time. I'll see y'all in the next episode. Peace out.